月は下半身の筋力トレーニングを行います。動きやすい服装で手足が周りに当たらない広い場所で行いましょう。呼吸を止めないように気をつけて、使う筋肉を意識しながら行いましょう。今週は太もものトレーニングを行います。足を腰幅に開き、背筋を伸ばして立ち、手を腰に置きます。1、2で片足を踏み出し、3、4の合図で床を蹴るようにして元の位置に戻ります。息を吐きながら足を踏み出し、息を吸いながら元の姿勢に戻します。踏み込んだ時に体が前かがみにならないように注意しましょう。つま先よりも膝が前に出ないように注意しましょう。後ろの膝は深く曲げて腰を落とします。踏み出す足は遠いほど負荷がかかります。はじめは小さく踏み出しても構いません。できる範囲で行いましょう。それでは4回行います。せーの、1、2、3、4、2、2、3、4、3、2、3、4、4、2、3、4。繰り返し行いましょう。せーの、1、2、3、4、2、2、3、4、3、2、3、4、4、2、3、4。太ももを鍛えることで全身のバランスが良くなります。いかがでしたか？筋力トレーニングで心も体もリフレッシュしましょう。ぜひ時間を見つけて行ってみてください。